え、なんだ？ちょっと村人さん、これ、どういう状況？ねえアベル、すごい嫌な予感がするよ。どうしてこうなったやで？わかんねえけどよ。鉄が欲しくてゴーレムを2体ほど倒したぐらいしか思い当たりは。うん、それだよ。ゴーレム殺害の容疑で捕まったんじゃねえか。え、マジでマジで？それは捕まっても仕方ないやで。でもでも、どうしても鉄が必要だ。嘘でしょ。こんなのどうやっても脱出不可能じゃない？終わった。これが噂の岩盤刑務所。燃えてきた。は？アベルは逆境に立たされるほど強くなる性質の持ち主なんやで。いや、こんなの無理でしょ。あ、先客がいたみたいですね。ああ、出られずにここで死んでいったんだ。手紙を書き残してる。生き残れる気がしない。落下で怪我をしてしまった。ゲートのボタンも見つからない。俺は、ここで死ぬんだ。おーん。こんなとこで餓死なんて絶対嫌。ボタンって何のことやで？あ、もしかして、心当たりがあるの？この頭に装備してるこれのことですかい？それじゃねえか。なんで頭に装備されてるかについては今は置いとくとして、これをどうするの？多分、ここに設置して、ポチッと押すんじゃないんすかねえ？え、なにこれ？道が開拓されたやで。ふむふむふむ、そういうことね。ここから脱獄しろってわけだ。よかった。まだ希望は残されてたんだ。でも、全部岩盤で作られてる。なんだこの穴は。うむ、壊して脱獄は無理そうだね。さっきのボタンみたいに手がかりがあるかもだから、しっかりと周辺を見て。ええ、早速積みました。どうやって向こう側に行けってんだ？何か見落としをしてるんじゃないか？いやー、別に何もなかったけど。ああ、いやこれはマジでたまたまの偶然だよ。いや、そんなピンポイントで見つかる？あんたまさか、過去にもここに来たことが？あるわけないですよね。普通にありそうだから困るやで。いや初めてだよ。他にはもう、ないかな。でもこのツルハシ、ほぼ壊れかけなんだけど、こんな雑魚ツルハシに何ができるっていうの？せっかく手に入れたツルハシを雑魚呼ばわりはやめろ。壊せそうなのって言ったらこの鎖ぐらいだな。なるほど、この鎖を足場代わりにするのか。ツルハシ。ありがとうツルハシ、お前のことは忘れない。あれ？アベル、これ大丈夫かやで？何よ、早く設置しなさいよ。いやー、ここに設置するとしますやん。もう一ブロックないと上がれない。ええー、いやでも、ツルハシはもう、まさかとは思うが、この頭蓋骨を使うのか？あ、絶対にそうだよ。回収できるってことはそういうことだ。人の頭を踏み台にするのかやで？めめよ、この人の存在意味は何だ？誰にも見つからずにこの刑務所で放置されることか？いや違う、最後ぐらい役に立つべき存在じゃないか？あ、アベル、熱く語ってるところ申し訳ないんだけど、登れてませんよ。はーい、地面じゃなくて壁に設置するのかな？お願い、もうこれしか手段がないのよ。あのさぁ、アジュイピー。いけた、いけたぞー。うおー、壁設置なら登れるんだ。これでやっと先に進めるやで。いやーこれにて岩盤刑務所ともおさらばか。長いようで短かったね。うん、絶対まだ続いてるよ。他まだ全然進んでないからね。こんな、頑張ったのに、一つ一つの部屋の謎を解いて進んでいくタイプか。お次は、何ですか？降りたら戻れないやつやで。右、左、正面と道が分かれてるわね。正解のルートを見つけ出すとか？とりあえず、チェストの中身を確認してみよう。鉄の原石二つ？いやいやこれだけ？ブロックとか入れてくれてるんじゃないの？これじゃ上に登れないやで。つっても上にあるのコンポスターなんだよな。初見台の方も確認しゅる。この本に何かヒントか？不可解な岩盤のダンジョン。大昔、岩盤を掘る技術を持った忘却の文明によって作られた。数百年前に破壊され、唯一の出口は入り口だけになってしまったと言われている。え、どういうこと？出口は入り口だけ？じゃあ私たち、どこに向かって進んでるの？頑張って進んだとしても、行き止まりなんじゃ。うん、深く考えるのはやめよう。今この部屋を、どう攻略するかが重要だろ？そうだね。現時点で使えるブロックは、初見台とチェストだけ。じゃあ十分だね。ええ、実は初見台一つで、2マス分登れちゃうんだよね。マジで？これでさらにブロック2つ分確保できたやで。え、いける。これなら左側の壁も登れちゃうよ。へへへへ、マインクラフターの工夫と発想力は無限大なのだ。よし、無事登れたぜ。ゴーレムの召喚、に失敗してるのか。顔の形にくり抜かれる前のカボチャやで。そして下にはマグマキューブ。わかんねえし手紙でも読むか。そうね、今できることを優先よ。机
作ってみたはいいが、何かが足りない。ゴーレムのことを言ってるのかな？他にもここまで到達した人がいたんだね。でも、もう、この人のためにも謎を解くやで。ゴーレムを完成させるには、ハサミでカボチャをくり抜く必要がある。鉄の原石なら二つあるんだけどな。かまどがな。いやー、かまどならあったじゃない？マジでマジで？最初にツルハシが入ってたところやで。あ、まさかまたここに戻ってくることになるとはな。いや、燃料がなーい。あ、燃料なんて、どこにも。イヤホンとか紙とか燃やせられるだろ？食べる、看板があるやで。あ、そっか、最初の場所に看板がありましたわ。え、この看板すらも利用するの？なんか色々と伏線になっててすごいんだが。あるものすべてを使って脱獄する、死に物狂いって感じがしていいね。おっとと通り過ぎてたぜ。いやでも待って、看板一つじゃ足りなくね？鉄一つ分しか焼けないやで。そういえば、ゴーレムの場所にも看板あったよね。取りに行けばいいんだろう。取りに行けばさ、ここは慎重にジャンプをする必要がだはー。無事に鉄二つ精錬成功。無事？何はともあれ、これでハサミが作れるね。さて急いで戻るぞ。とその前に、アベルは通り道の光ゴケを見逃さなかった。え、めっちゃ生えてるじゃん。これにも使い道があるのかやで。わかんないけど、一応取っておいて損はないっしょ。確かに、あの看板ですら使い道があったからな。それでは、ゴーレム召喚。そしてゴーレムとのお別れ。これでよかったんだよね。多分、ゴーレムがマグマキューブを倒すことで、何かが起きる、はず。橋が繋がったやで。ゴーレムさん、ありがとう。君のおかげで俺は先に進めるよ。一生この先、ここで暮らすことになるんだね。まあ鉄の塊だしどうでもいっか。光ゴケ？あれ、さっき手に入れたよ。でもって明らかに不自然なガラス、その先には作業台が。わーお、作れるものなんて何一つないのに。光ボケで何かできないかやで。そうだねー。できることっつったら費用にするぐらいかな。いやそれじゃない、骨粉があれば骨粉ブロックが作れるじゃん。なんだってー。それ、採用。おめでとうやで、アテネの意見が採用されたやで。え、ありがとう。そんなわけで、骨ブロックが作れましたとさ。これで正面の壁が登れる？まあ、ゲットできるブロックはこれで多分全部だろうし、きっといけるはず。無理じゃねえ。残り2ブロックでどうやってそこに行くんだ？でもこれでブロックは全部なんだよ。ほら、なんとか頑張ってよじ登れよ。ひーん。アベル、工夫力が足りてないんじゃないか？え、工夫力？もっと初見台をうまく使ってあげるやで。初見台を、うまく。違う、頑張ってよじ登ればいけるのよ。脳筋さんは静かにしてて。一度だけで初見台の役目を終わらすんじゃなく、複数回にわたり初見台を利用するのか？さすがはアベル答えにたどり着くまでが早いやで。記憶、根性、ゴリ押し。これであとは手持ちのブロックを積み重ねるだけで。いけたどー。これが初見台の真の力？まさかこんな力を秘めてたなんて。今回の MVP は初見台で決まりだね。そして、三つ目の部屋到達。さっきよりも高いじゃねえか。せっかく登ったのにまた下に降りるの？でも、下でゾンビが出迎えてくれてるやで。ゾンビさん、待った？え、30分以上待った？そこは今来たところだろがボケ？釣り竿持ってたけど、あ、ちゃんとドロップしてくれてる。気分転換に釣りでもしろってか？いっぱいしゅるー。何のんきなこと言ってるやで。早くチェスト確認して。あ、はい。鉄ツール意識？でも、耐久値は削れてる。装備するわけではないのかな。そして左側には作業台。上を見上げると、そこには一定のボートが。なんでやねん。いや、このための釣り竿だったのか。魚ではなくボートを釣り上げるやで。魚もボートも変わりゃしませんからね。粉々になっちった。かまどが置かれてたってことはさ、この木材を燃料にするとか？なるへそ丸？なんかコンクリートパウダーがありました。なぜにコンクリートパウダー？いやこれは一旦置いといてね。つまりはこの鉄ツールたちを燃やせってことじゃろ？でもこれ、燃料足りるかやで？え、足りない世界線存在するの？どうだろ。オッケー、余裕で足りませんでしたわ。あ、釣り竿も燃料にできるんじゃない？そっかそっか、釣り竿があったか。でもまだ剣が残ってるよ。それならチェストも燃料にしたらいいやで。確かに確かに。でもそのことに気づかなかったアベル君は、悲しくもリセットボタンに手をかけるのであった。何してんだよ。よっしゃ、全部の鉄ツール燃やせたぜ。いいねいいね。それで、鉄塊11個どうするの？鉄塊11個で作れるものっつったらよ。そんなの鎖さんしかいねえだろ。鎖。ここで鎖が登場するなんて誰も予想してなかったやで。この鎖をどうするっていうの？まあまあ落ち着きなすって、この1マスの抜け穴の先に、次の部屋がある。つまり、
つまり、その抜け穴の横に鎖を置くのだよ。それから?わかりません。わかりま、殺すよ。落ち着くやで当てねー。